幼い狼を我が子のように育てた少女。やがて狼が成長して野生に戻されたが、少女と狼が10年ぶりに再会した時思いがけないことが起こった。2010年4月のある日、少女のリーさんがスケッチをしに草原にやってきた。スケッチから帰ると彼女が牧民の家の近くで一人ぼっちの子狼を見つけ、牧民の話によるとこの子の父親は群れのリーダーで、密猟者たちに囲まれた両親は屈することなく最終的には殺されてしまい、残されたのは生まれたばかりの子狼数匹だけだった。幼い子狼には親の庇護を受けられずほとんどが死んでしまったが、この子だけが生き延びてきた。リーさんはかわいそうな狼が餓死するのを見るに忍びなくて、この子にグリムと名付けて飼うことに決めた。彼女の丁寧な世話のもとでグリムは徐々に元気を取り戻し、同時に野生的な一面を見せるようになった。犬にも勝てないグリムはまだ生後1ヶ月も経っていないが、生肉しか食べないという事実がなければ、こんな可愛い子が凶暴で怖い狼だなんて多分誰も思わないだろう。グリムは犬として育てられたが野生の狼なので、ハスキーのようにエネルギッシュで家のものを壊したことが多い。ケーブルを噛みちぎられてしまったこともあった。グリムが感電しないようにリーさんはケーブルにわさびを塗って、鼻に刺激が来るわさびを味わったグリムは首を振りながら逃げてしまい、それ以来は二度とケーブルを噛むことはなかった。B さんの家に住んでいた日々賢いグリムは多くのスキルを身につけた。アニマルワールドを見るためにリモコンを使ってチャンネルを変えることもできて、テレビで泳ぎ方や魚の取り方も覚えたグリムは近所の池で練習することさえもあった。見事な狩猟術を披露したグリムは住民たちの注目を集めて、褐色の毛並みは動物園にいる狼によく似ているため人々はグリムの正体を推測し始めた。狼を題材にした悲しい映画を見すぎたグリムは夜になるといつも家で遠吠えして、近所迷惑になったためリーさんはニュースだけを見せることにしなければならない。グリムは最初怒っていたがやがて子守歌として毎日聞くようになった。見た目は犬のようだがグリムは本物の狼で彼の野生が目覚めつつある。ある日どんどん大きくなっていたグリムが突然家から飛び出して人混みの中に消えてしまった。狼の姿が見当たらないリーさんは取り乱して、もし狼が突然街に現れたらどうなるのだろう。人の多いところに行ったらパニックになりやすいですし、車にはねられてしまうとか人間に殺されてしまうかと不安になって心配したが、幸いにもグリムは問題を起こさなかった。B さんは監視カメラを通して渋滞の真ん中で迷子になっているグリムを見つけ、無事だったことを喜ぶと同時に狼が人間社会の中で孤独に成長しなければならなかったことを悲しんだ。この事件の後彼氏のイーフォンさんはグリムの安全を確保するために動物園に送ることを何度も提案したが、片隅に閉じ込められた老いた狼を見てリーさんはグリムが同じ目に遭うのを想像するだけで耐えられなかった。残りの人生を囚われの身で過ごすことには野生の狼にとって残酷すぎます。悩んだ末リーさんはグリムを自然に返すことを決意して草原に戻った。生後3ヶ月だったグリムはどこまでも続く草原を見て興奮しながら走り出した後すぐに姿を消した。お別れをきちんと言う暇もなかったと思ったリーさんは悲しくて泣きそうになった時、グリムは3頭のチベット犬に追いかけられて戻ってきた。近くにいた牧民たちがたまたま通りかかってリーさんたちを助けてくれた。甘やかされたグリムには生き残る能力がなくて自然に帰るためには少なくとも狩りの仕方を学ばなければならない。地元の牧民の招きでリーさんは野生動物の多いルオアガイ草原に一時的に滞在した。狼に狩猟を学ばせたいならここは絶好の場所だろう。リーさんの訓練によって賢いグリムはすぐにネズミやウサギを捕まえることを覚えて、一日に捕まえた獲物で満腹になるだけでなく、残りを乾燥させて穴に貯蔵することも学んだ。B さんが羊を放牧している時に手伝うことも多いで、たとえ羊の群れによだれを垂らしながらも危害を加えるなとリーさんの教えをきちんと覚えています。自由に生きているグリムの姿を見て自分の選択が正しいことだと少女は思った。グリムとの時間はあっという間に過ぎて2ヶ月後のある日、B さんが羊の放牧に出かけようとした時、グリムは彼女のズボンを噛んでどうしても行かせなかったが、B さんはグリムの行動に理解できず結局出て行ってしまった。夕方になると天候が急変し氷が降ってきたので、リーさんはグリムが自分を透けようとしていることに気づいたが、
悪天候に見舞われたため、もともと体が弱いリンさんは肺水腫を再発して寝たきりになってしまった。部屋から聞こえる咳に耳を傾けながら、グリムは落ち着かない様子で、一晩中眠れない彼は窓際で固唾を飲んでリーさんをじっと見つめています。突然外に飛び出して大事なウサギを地面から掘り出して窓から部屋の中に投げ入れた。しかし病状は徐々に悪化してしまった彼女は治療のために市内に戻らなければならない。リーさんが去った日、グリムは走る力がなくなるまでずっと車を追いかけた。彼女がいない間、孤独なグリムはよく丘に駆け寄ってリーさんが去った方向を眺めています。半月ほど治療した後、リーさんの体調は徐々に回復し、彼女は急いで草原に帰って再びグリムと抱きしめた。再会した後、リーさんとグリムは狩りの練習を続けたが、ウサギを追いかける時グリムは犬の吠え声を上げていた。リーさんがいない間、グリムは近所の犬たちと親しくなって、次第に自分を犬だと思うようになって、吠え声や振る舞いは徐々に犬たちに同化していき、ウサギを取ることもなく毎日地面に寝転がって餌を待つようになった。さらに悪いことに、グリムはもはや人間を恐れない。密猟者の多い草原では、野生の狼が人を恐れないのは非常に危険なことです。一刻も早くグリムを自然に返すため、リーさんはグリムを草原の奥地に連れて狼の群れを探し始めた。冬の寒い草原は酸素が不足して、夜の気温はマイナス30度にもなる厳しい環境です。狼を探すには多くの危険が伴うことは言うまでもないが、グリムのためであれば、そんなことはリーさんにとってはどうでもよかった。冬は食料が乏しいため、狼たちはよく狩りに出かけています。グリムをできるだけ早く野生に返すため、リーさんはこのチャンスをつかみたかった。10日間も歩き回った後、ようやく狼の足跡を見つけ、拳ほどの大きさだから近くにオスの狼がいるに違いない。リーさんは小屋を建ててグリムを訓練しながら狼の群れを見つけるチャンスを待っていた。ある日、リーさんとグリムは雪の中で歌いながら遊んでいたが、グリムの吠え声が狼を引きつけることを考えもしなかった。このチャンスを見逃せないリーさんは急いでグリムに狼の後を追いかけさせようとした。何も知らないグリムは少し当惑した様子だったが、それでも従順に仲間の元へ走っていき、遠ざかっていくグリムを見てリーさんは涙を流して複雑な心境になった。これは最後の別れだと思ったが、翌朝傷だらけのグリムが足を引きずりながら戻ってくるとは誰も思わなかった。一匹狼に受け入れなかったグリムを見てリーさんは慌てて手当てをして、幸いにも治療が適時に行われたためグリムは軽傷で済んだ。最近のグリムはミルクキャンディが大好きで、よくリーさんと一緒に食べます。怪我が回復した後、リーさんは彼を連れて狼の捜索を再開し、前回の経験から今回はすぐに狼の足跡を見つけることができた。空気で乾燥させたクソは狼がメッセージを送るために使っていたものです。夜、グリムが月に向かって吠えると、向こうから狼の遠吠えが聞こえて、これはグリムと群れの絆が深まったことを示している。すべてが良くなっていた時、密猟者たちが突然姿を現れた。スカーフを巻いた密猟者はグリムが自分の羊を4頭も食べたので、裁きを求めるためにグリムを連れ去りたいのだと主張した。ずっとグリムと一緒にいたリーさんはこのデタラメな話を信じなかったが、嘘がバレたと密猟者たちは刀剣用の鞭を取り出して力ずくでグリムを連れ去ろうとした。長い間人と一緒にいたので、グリムは警戒心が弱く、傷つけられたりした時に初めて逃げることを気づいた。密猟者の計画は失敗に終わったが、傷ついたグリムの姿にリーさんは泣きそうになって、自分にできることはグリムとの毎日を大切にすることだけだと悟った。2010年12月、日が山を閉ざしているため補給ができなくなって食料が不足していた。ある日、二人はグリムがごそごそと何かを埋めているのを見かけ、彼が立ち去ると見に行った二人はグリムが獲物を埋めているのが分かった。美味しそうなウサギを見てお腹を空かせた二人は我慢できず、足首ビスケット2枚でウサギと交換した。雪の中から掘り出されたビスケットを見てグリムは戸惑った表情を浮かべて、美味しそうにウサギをかじりながら、彼氏はグリムが獲物を隠すときは絶対に私たちに見せないだろうと断言したが、驚いたことに数日後、グリムは取ったウサギをまた同じ場所に埋めて、そして二人を見上げた。その時初めてグリムは二人が飢えるのを恐れてわざとここにウサギを埋めたことにリーさんは気づいた。グリムの助けを借りて長い冬を乗り越えた二人は狼の捜索を再び始めた。荒野の探索には常に危険が伴うものである。
グリムは氷の上で滑ってしまったのでリーさんを引っ張って注意を促し続けたが、彼女はグリムの意味がわからずとうとう転んで足首を捻挫して地面に座り込んで立ち上がれなくなって、動けないリーさんを見てグリムは驚くべき行動に出た。グリムは丘を駆け上がって馬たちの間をさまよいながら乗れそうな白馬を見つけて、40分もかけてリードロープを噛みしめながらリーさんの方へ少しずつ誘導し、そして馬に座れるようにリーさんの背中を押し上げて立ち上がらせた。この光景は遠くから見ていた彼氏を唖然とさせ、またリーさんの心にも深く響いた。彼女は初めて動揺してグリムとずっと一緒にいてほしいと思った。草原に入ってから5ヶ月後、一行はついに狼の群れを発見し、これが中国で撮影された最大の野生の狼の群れであった。興奮したリーさんは急いでグリムに吼えるように促したが、グリムは間一髪のところで再び犬のように吼えた。どんどん遠ざかっていく狼たちを見て、リーさんはグリムに代わって狼たちに呼びかけようと遠吠えを真似し始めた。その声を聞いたグリムはようやく反応して狼に向かって吠えた。向こう側の狼たちは明らかにその合図を受け取って空と大地に響き渡るような遠吠えで答えた。グリムは今度こそ本当に群れへと帰ってしまう。その意味が分かったようで目には涙が浮かんで振り返りながら狼たちの元へ駆け寄った。グリムと過ごす時間がたければ長いほど別れを告げるのはより一層辛いものになる。2011年2月2日、リーさんはついにグリムを自然に返すという目標を達成したが、この時期は密猟が横行して絶滅危惧二類に分類される狼もその標的の一つです。山を降りるとあちこちに怪しげな店の中で狼の歯や毛皮などの商品がいっぱいで、中には620匹の狼の皮で縫われた毛布さえもあった。これらの衝撃的な商品を見てリーさんはついに草原に戻ることを我慢できなくなった。20日以上経ってリーさんはようやくグリムがいる群れを見つけて、今のグリムはすっかり群れに慣れて狩りはますます勇ましくなった。獲物を美味しくいただいているグリムを遠くて見守っていたリーさんは大喜びしていたが、武装していた密猟者たちが突然現れて、隠れて静かに観察していたリーさんは立ち上がりながらグリムに逃げろと叫んだ。彼女の呼びかけを聞こえたグリムの姿は一瞬立ち止まって危うくこちらに走りそうになったが、幸いなことに安全地帯に戻ってきた。危機が去った後グリムはリーさんに向かって走り出して一人と一匹が再び抱き合った。この瞬間リーさんはまたしてもグリムとずっと一緒にいたいという思いを抱いたが、狼のグリムにとって草原での生活が自由への唯一の道であることをリーさんは知っている。9年後再び草原にやってきて1年近く探し続けたリーさんはようやくグリムと再会を果たした。今のグリムはすでに群れの王になっており妻と子供もいたが、5匹の子供のうち4匹は人間に殺されてしまい残されたのは1匹の娘だけでした。リーさんはグリムが再び自分の腕の中に飛び込んでくることを数えきれないほど想像していたが、いくら呼びかけてもグリムは一歩を踏み出すことはなかった。狼の王として彼は群れに人間に近づいてはいけないという模範を示さなければならない。それでも訪ねてきたリーさんのためにウサギを埋めたり、銅像の横に置いてあるミルクキャンディーを食べたりはしますが、二度と人間に寄り添うことはないだろう。最後までご視聴ありがとうございました。お気軽にコメントしてください。よかったらチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。では、次の動画でお会いしましょう。